ら次は、このあぐらみたいな状態にして、右足をちょっと前に出す。こんな感じですね。で、このまま体真正面に倒していきます。右のお尻伸びる感覚ありますか？いまいち伸びないよって方は、足をちょっと手前にしたり、もうちょっと前に出したり、体を斜め前に倒したり、もっとね、遠くに手を伸ばしたり、いろいろやってみて、右のお尻から裏もも、この辺ですね。伸びる位置探してみましょう。呼吸止めないようにしましょう。伸びてますか？右のお尻です。きつい方はね、サボりサボりで OK です。よし、OK、逆足いきます。左足をこんな感じで前に出して、真正面に体倒しましょう。左のお尻伸びてれば OK です。いまいち伸びない方、斜め前に倒したり、もっとね、手を遠くに伸ばしたり、足の位置を手前に引いたり遠くに出したり、いろいろ調整してね、お尻が伸びる位置自分で探してみましょう。どの角度が正解かは人によります。呼吸は止めないようにして、で、これね、僕らが、パーソナルトレーナーがお客様にね、パートナーストレッチかけるときも、お尻って伸ばすの結構難しいので、自分でやって、いまいちお尻伸びないよって方、大丈夫です。いろいろね、練習しながら、ここ伸びるなって位置を一緒に探していきましょう。OK。そしたら次、右足を伸ばします。なるべくこう股関節広げる開脚のイメージですね。で、この状態で体を真正面に倒します。右の内もも伸びますか？もう倒れられる人はべちゃーっと倒れちゃっていいです。で、つま先がどんどん前に倒れてくると思うんですが、これでも内もも伸びるんですが、なるべく真上向けておくと、よりしっかりね、内もも伸びてくると思います。無理しなくて大丈夫です。自分ができるペースでね、やっていきましょう。呼吸止めないようにしましょう。大丈夫ですか？ついてきてますか？きつい方ね、YouTube は再生速度調整するって機能ついてるので、ぜひね、再生速度調整しながらやってみてください。OK。逆足いきます。左足伸ばします。なるべく股関節開いたら、真正面に体倒していきます。左の内もも伸びる感覚があれば OK です。つま先ね、なるべく真上向けておきましょう。呼吸止めないようにしましょう。伸びてますか？内もも。皆さんそもそもなんですけど、温活って言葉知ってました？僕実はね、結構最近知りました。ただいろいろ調べたらね、なんかすごいシンプルに体温めましょうってことなんでね、こういうストレッチをね、ぜひ習慣にしていくといいと思います。OK。そしたら次は、こう、あぐらかいた状態でですね、右手、右肘床につきましょう。で、左手を万歳します。誰かに指を引っ張られてるイメージで、遠くに向かってぐーっと指先伸ばすと、左の脇腹、脇の下、伸びる感覚があると思います。真横に倒したり、斜め前に倒したり、あ、この位置が脇腹、脇の下伸びるなーって位置を自分で探してみましょう。で、よく質問いただくんですが、この時ですね、反対のこっちのお尻、床から浮いちゃダメなのって聞かれるんですが、浮いても OK です。目的は脇腹、脇の下伸ばすこと。そこが伸びてれば、お尻が浮いても大丈夫です。OK。逆、いきます。左手、左肘、床について、右手を上げます。指先誰かに引っ張られてるイメージで、遠くに向かってぐーっと伸ばしましょう。脇腹、脇の下、伸びる感覚あると思います。お尻が浮いちゃっても OK です。たまにね、もっと込み入った質問で、こう、他の YouTuber さんは、お尻が浮いちゃダメだって言ったんですけど、いいんですかって質問もらうことがあります。基本的にズボラストレッチなので OK です。正直、浮かない方がもちろんいいんですけど、浮いててもね、脇腹、脇の下、十分伸びます。それで全然 OK。大事なのはね、ズボラストレッチを習慣化することです。正しくやることよりも習慣化が大切です。OK。そしたら、一回こうやって足前に出して、手床について OK です。左足大きく回していきましょう。内から外に、ご自身から見て、時計回りですね。大きく回しましょう。自分から見て時計回りに大きく左足を回す。これ目的は普段動かさない範囲で大きく動かすことです。ゴリゴリなるよって方は、痛みがなければそのまま回して OK です。痛みがある方はゆっくり小さく痛みない範囲で回していきましょう。ちなみにこれ手をつかないでやると腹筋も鍛えられますが、かなり難易度高いので手はついて OK です。
よし、オッケー。逆足いきます。これを内から外ですね。自分から見て、こっちを反時計回りで回していきましょう。目的は普段動かさない範囲で大きく動かすこと。呼吸は止めないで。これゴリゴリなって痛みある方、痛みない範囲でいいですからね。結構やっててね、これなんか正しいのかなって不安になっちゃうこと結構あると思うんですが、コメントいただければね、基本的には目を通してお返しするようにしてますので、遠慮なくコメントください。ただあとはそんな方向け、なんかこれわかんないよって方向けに、無料でね、ズボラストレッチの教科書とか、サブチャンネルでも解説してますので、概要欄貼っておくので、ぜひ見てみてください。オッケー。0秒は登録で9%。